今日はシラフです。シラフということは何が起こるかというと、思考シリーズですね。今回はですね、かなりリクエストが多かったランキング、2位ぐらいになるかな。肉じゃがです。もうね、肉じゃがもうこれっていうのをね、皆さんね、知りたいっていう方がもう非常に多くてですね、実はですね、僕肉じゃがはね、あんまり自分作んなかったんですよね。なんですけども、やっぱね、僕が作って僕の味付けにした肉じゃがやっぱりうまかったので、今回僕の作り方としてやっていきます。リュウジのバズレシピ。じゃあね、材料説明いきたいと思います。今回は肉じゃが豚バラを使います。はい、スライスのもの、切り落としとかでも 250g、300g ぐらいあってもいいです。はい、じゃがいもが、このサイズが3つですね。400から 450g。玉ねぎは1個 250g のものを用意してください。人参まで小サイズ2本で、300g から、250g ぐらい。香りをつけるのに生姜です。はい、これは、豚の臭み消しとかになるので、15g です。で、あと白滝、これ1パック、大体ね180から200なんですけども、どっちでもいいです。材料はもうこんなシンプルな感じで、割とシンプルですね、今回ね。今回作るのは世界で一番うまい肉じゃがです。そして世界で一番美味しい肉じゃがを作るためには、やっぱり自らがやっぱり一番を目指さないといけないから、こいつで一番になっていきたいと思います。まず最初の一杯、乾杯。いいですね。まずね、じゃがいもからやりますからね。じゃがいも洗っていくんですけども、洗うのにちょっとコツがあってですね、このアルミホイルシャッとやるんですよね。簡易的な金田橋みたいなのを作るんですよ。このじゃがいも、これね、じゃがいもはね、男爵ですかね、これね。皮がかなりね、落ちるんですよ。少し皮がね、残ってても全然うまいので、ピーラーとかでやるよりもね、全然簡単だし、あとね、容量がね、残るんですよ。身を削ることがないので。これね、非常にね、いいやり方なので、皆さんね、やってみてください。じゃがいもの切り方なんですけども、こう半分に切るじゃないですか。じゃ真ん中で切って、はい、こう切ります。これはね、感覚でいいです。ちょっと大きめ一口大みたいな感じかな。で、人参なんですけど、ほんとね、乱切りですね、これはね。こんな感じで回しながら切るような感じで、じゃがいもよりちょっと小さめ、こんな感じですね。人参多くねえかっていう声も上がりそうですけど、人参このやり方マジうまいんだよね。玉ねぎですね。はい、玉ねぎはいつもの通りこんな感じで切っていただいて、真ん中切ってですね、皮を剥いてあげてください。こうやってね、ムキムキスライスするんですけども、だいたいね7-8ミリかなの、スライスにしていきます。簡単にこう切っていきますね。はい、で、生姜は千切りが一番僕は香りが出ると思ってますので、千切りにしていくんですけども、広げてですね、この生姜は皮剥かないでいいです。よく洗えば全然平気ですから、皮のあたりの方が香り強いんですよ。で、最後にお肉ですね。お肉はね、結構ね、適当に、切っちゃって全然平気なので、こんな4等分ぐらい、ちょっとね大ぶりな感じでは美味しいので、はい、OK。まだだった。白滝ね。白滝はこのままだと匂い嗅ぐと分かるんですけど、結構ね匂いがするんで、こんにゃくの独特の。で、こいつはうちの家でここにやるとお湯が出るんですけども、お風呂と同じ温度にしてると42度ぐらい、こうやってよーくゆすいであげるだけで十分匂いが取れていくので、お湯沸かすとね、ガス代ももったいないので、よーく洗ってあげる。もうこれぐらいでいいです。気になる方はね、茹でていただいてもいいんですけども、こしたらハサミかなんかでこうやって4等分ぐらいに、はい、してあげると、後で食べやすくなりますので。フライパンを用意しました。で、ここで、火にかけていきます。これからお肉から炒めていくんですけども、炒め油はごま油、香りがねすごくついて、非常に、肉じゃがと相性がいいので、これ大さじ1と、半分ぐらいで、その間にお肉にね、塩と胡椒をまぶしつけておきます。適当です。後で煮ちゃうから、どうぞ。
中火ぐらいでいいです。でフライパン温まってきたらお肉なんですけども、できればね、こうやって広げながら入れてあげるのが一番いいです。中火で、このお肉をね、こんな感じで、いいですよ、バラバラになってますね。でやっぱりね、ごま油でね、豚バラを炒めるとね、非常にいい香りがしてくるんですね。この非常にいい香りで一番を述べていきます。うまい。意外と切っちゃえばね、簡単なんだよね、これね。材料を仕込むのがちょっと面倒なだけで、あとはね、フライパン1個でできちゃうんだよ、これね。ちょっとばらけたら動かさずにちょっと炒めていきます。そうすることによってね、焦げが出てきてる、メイラードって言うんですけども、メイラードが出てきて香ばしい香りが出てきますんでね。こうなったら別にそんなに動かさなくて大丈夫。じゃあね、これぐらい炒まってちょっと、茶色いところ見えてきたなっていうぐらいになったら、じゃがいもと人参はね、もうねガッと入れちゃいます。あと玉ねぎ入れちゃいます。白滝も入れていきます。はい、別にここでね焦げ目をつけたりとかっていう風には意識しなくていいんですけども、全体にね油を回していくことを意識してください。でこれでちょっとね回しながら数分炒めていきます。肉じゃがって自分で作る料理じゃないかなっていう風に思うんですよね。作ってほしいって言われるランキングの中でも上位なんですよね。昔はね、女の子に作ってもらいたい料理なんですかって言ったらみんな肉じゃがって言ってたんですね。僕もアホみたいに肉じゃがって言ってたんですけども、めんどくさいから皆さんね、肉じゃがを安易にリクエストするのはちょっとかわいそうです。僕の作り方結構簡略化してるんですけども、それでもじゃがいもを洗わなきゃいけなかったりとか、材料全部切らなきゃいけなかったりとか、そこそこめんどくさいんですけども、肉じゃがを作ってもらえる立場にある人、これは男女問わずなんですけども、これはね喜んでください。なんかこんな面倒くさいことに作ってくれてたんだっていう風に、料理やらない方でもね料理の工程を知っておくっていうのは僕いいと思います。はい、ただね、今ね数分やりましたので、ここからね生姜で、生姜の香りをつけていきます。はい、で混ぜ込みます。そしてここで調味料、まずお砂糖です。お砂糖が大さじ2です。はい、酒大さじ6、白だしです。大さじ2、お醤油です。大さじ4。ちょっとね、全体をこうなじませていきます。で今回は肉じゃがって煮物のイメージあると思うんですけども、お水使いません。無水の肉じゃがです。水を使わないことによって野菜のうまみとか非常に生かした作りになっております。で全体ざっと混ぜたらですよ、蓋をして弱めの中火にして、25分このまんま煮込んでいきます。はい、ではですね、25分途中でね蓋開けて、ちょっと下のをねひっくり返したりしながらですね、こちらです。25分煮て、これで完成です。じゃがいもに味が染み込むのがですね、やっぱり冷ましてからなので、時間があればこのまま火を止めて、冷ましてもう一度温め直して食べるのが一番いいんですけども、この状態でも十分美味しいので、こんな感じですよね。うまそうだね。じゃががもうホクホクなのがもう分かりますね、これね。これが僕の思う最高の肉じゃが。肉じゃがってちょっと彩りにねグリーンピースとか乗せたりするのが、鉄板なんですけども、グリーンピース多分ご家庭に用意してあるとかあんまないと思うんで、今日はこちらの小ネギをちょっと添えて、はい、こちらで至高の肉じゃがの完成でございます。はい、それではできましたので、いただきたいと思うんですけども、今回に合わせるお酒、肉じゃがなので甘めなんですよ。ちょっとね甘くないお酒、酎ハイでいこうと思います。はい、ではですね、全て状況が整いましたのでいただきたいと思います。いただきます。おー、酎ハイうめえな。久々に飲んで。肉じゃがなので肉とじゃがをまずいただきたいと思います。おー、これはね最高のうまさですね。
人参、肉じゃがなのに人参がめちゃめちゃうまいっていうねこれやっぱやべえな、この肉じゃがは。味付け神か。じゃがいものもう蒸し焼きの25分でホックホクで、あと生姜の効いた割り下、そこまで甘くしてないんです。だしとですね、醤油を効かせてやってますんで、味が上品っていうんですかね、非常にねいいお出汁になってます。もうね、肉じゃがこれでいい。今回はねちょっとね味変でしていきたいと思う。肉じゃがに合うアレンジその1。これはね想像つくと思うんですけども、からしですね。和がらし、これね酒飲みにはたまんね肉じゃがになるんですよ。和がらしをこれにのせて、ちょちょいとね、これこれ最高だから、皆さん肉じゃがにからしつけたことない人は絶対やってください。で、あとこれです。うちはテレビの関係でガムテープ巻いてあるので、これタバスコですね。僕何にでもタバスコかける人なんですけども、なぜかというとタバスコ大好きだから。これで食べてごらんなさい、これ。ちょっと一気にビールが、うめえこれ。からしとはまた全然違いますね。これ一振りするだけでこんな味が、またお迎えが来てしまった。本当に美味しいものになります。まだ未だにやったことないんですけど、これ炒める時にごま油を使ってるので、ごま油が合うものって大体ねラー油も合うんですよね。だね、1本目でね試行シリーズはね危険なんですよね。あまりにもうますぎて飲みすぎてしまうんですよね。あまりにもうまい。これはうめえな。何やってもうまい。従来の肉じゃがよりも甘さ控えめになってますんで、いろいろねちょい足しができるようなレシピになってます。この味はね多分みんな好きだと思う。かなり正統派なんだけど深みのある味になってます。この肉じゃがはもう肉じゃがの決定版といっても差し支えないと思います。僕のやった通りにとりあえずやっていただければなっていう、万人受けするような味付けになってると思いますんで、こちらねぜひやってみてください。